あったかい。久しぶりの焚き火楽しい。なんか炎を見てるとね、癒されますね。あったかい。ちょっと火が弱い。
いやレタス忘れた。 LTB サンドフルーツ添えいただきます。このタープの中にいてるとあったかいですね。うん、うまい。